やばい。おお、すげえ自信みたい。でもここで渋滞にはまるっていうのは金持ちの証拠だよ。ああ、持ってっから。本当にチャンス見る人って水準高いもんね、やっぱね。なるほどね。やばいよ、これハンドル取られる。やばい。やばくね。やばくね。いや、本当に風強いのこれ。ゆっくり走ってもいいや。この先にいいから。あーね、ゆっくり走って。すごいすごい。やばくない？やばいやばい、お前。これふざけてんじゃなくて？ふざけてないよ。ガチガチガチ。で行こう。波やばいもん。そうでもね。やべやべやべ、マジ怖いマジ怖いこれ。うわ、てかマジ気持ち悪いぞ渋滞これ。うわ、終わってない？終わってる終わってる。絶望なんだけど。1回ぐらい出せや。ちくしょう。マジ怖いよこれ。スタイルで軽いからさ。バイクだったらちょっとでも海入ってるわ。やばいね。持っていかれてる。この前立山でヤンキーチックな車がブーン走ってて、ウィンカー出さないで普通に右折して、どこいつと思って。で、待って待って、で、しかも何しかも何。それはもうない。しかも全部そうなの。右折させても全部ウィンカー出さない。こいつ無念なんじゃねえかなと思って。死んじゃえばいいのにね。そう、死んじゃえばいいんだよ。ね。死んじゃえばいいんだよ。無理だよ。ほらライダーがほら。やばいライダー。怖くねえのかなライダー。怖えと俺だから低くしてんだよ。起きそうそうゴルフ部。ゴルフゴルフ部？あ、ぽい。彼持ってんだ。まだいってる。2万ぐらいでいいの欲しいね。2万ぐらい。2万かけるダイヤ。うん。よし。いいね。マジハンドルが一気にね、持ってかれたよ。こっから袖球見えるよね。見えるね。難しいな。